疲れ様でした。大変やった。今ちょっとね本当に撮影を途中で止めて、はい、はい、やりましたけど、いやすごいやろ。俺の交渉力というか、私真似できんって思いましたね。あれもう絶対泣いちゃうやろ。泣く。あんな感じお客さん来たらちょっと無理。あんな風にこう上からじゃないけど、うん、かもうガーガー来られたら、まあまあ、言うこと聞いちゃうやん、うん、で聞いた上で困るやろ、うん、ちゃんと引かないところは引かず、なんならでもこっちは頑張りました感を出すっていう、あもうあれを口八丁というんですよ。なので今はテイク2ですね。はい、あ、いや頑張ったね。あれようやったわ。気持ちよかったね。ほんと撮っときゃよかったわよね。嫌だよ。でも出せんけど。出せないけど。いやびっくりした。名刺にも見せれないけど。見せれない。だって個人情報ですからね。うん。いやでも仕事ね。仕事ってやっぱなんか楽なことなんか一つもないんですけどね。びっくりした今。まあでもあれ年に1回も来ないよ。2回かな今まで。ああなったのって。え、何年やってですか？もうだってあれよ。コロナになってからこの設定の仕事してるけん。まあ今週1回になったけど。4年ぐらいやってるから。4年ぐらいやって2回ぐらい2回かな基本は。うん、うん、そうだけどうまいこと切り抜けましたよ。お疲れ様でした。お疲れ様です。8月んこれは違うわ。30でけん。あさってからか。8月になりますね。はい。あ夏にまた小林ライターモードに入るということで、なんせその毎回さあのいろいろ変わるんよ。制作用の道具とか。ああ、気分によって変えてますもんね、うん。気分によって変えてるのもあるし、あの元々卓球やってたんですけど、私、はいはいはい、スポーツって言ったら、うん、結構道具スポーツなんですよ。うん、その道具によってプレースタイルやその身体性に合わせ合った道具、そういうフォームっていうものが変わるから、道具こだわらないはちょっとありえないスポーツやね卓球って。へえ。うん。え、なんか。あんまり詳しくないですけどペンのタイプとか。あもちろん握り方とかっていうのはそれはもちろんそれはプレースタイルなんやけど、ラバーゴムの部分であるとか、うん、あと、まあ、ラケットの形形状丸さのこう卵型なんかちょっと細長めなんかとかそういうとこも変わるし、重さで中の木の素材、全然違う。でちょっとラケットを変えたりとかすると、調子が悪かったりしたら道具から考え直さないかんからかなりナーバスになっちゃったりする道具だから、プロとかでもやっぱ変えるってなったらちょっとこう卓球雑誌ではニュースになるぐらい。へー、うん、だからちょっと宣伝のためにとか難しいスポーツではあるんよ。うん、まあ合う合わないありますから、ね、うん、だからうちの使ってくださいって言ったら調子悪くなったりとか結構笑い話であったりとか、 あと俺らの頃はラバーを貼るやんか、その接着剤まで選べたよ、うん、今はもう全部ダメなんやけど俺らの頃は接着剤を、自分で塗って貼りよったよ。なんで今ダメなんですか？要は有機溶剤、まあ言ったら例えばシンナーとかも有機溶剤って言うんだけど、ああいうものを揮発性の高い液体を混ぜた接着剤を貼るとスポンジにその揮発成分が染み込むと、そしたらスポンジが、のとこの分子がちょっと変わって柔らかくなるのね。だからよりボールを掴んで、で球も速くなると。で本当にそのグルースピードグルーって言われとったんやけど、そういうものを有機溶剤の俺も塗ってたよ。でそれを、やって打つともうカキンカキンって音がする。本当に音が鳴るぐらい違う。でそれを何回も塗ったり2回塗る人とかね、そういうのがもうまであったんやけど、でも今はその有機溶剤とかがスポーツに人体に悪影響がないかって言ったら嘘になるようなものを、使うものはどうなのっていうところで規制が入って、今はそれを使わないことになってたりとかするけど、それでもやっぱ道具のスポーツよ、うん、でまあ創作活動、これやってる人も絵を描いたりとか、漫画を描いたり小説を描いたり、いろんなクリエイティブを趣味にしたり仕事にしたりする人いると思う。やっぱ道具にこだわる、うんうん、まあ工房筆を選ばずって言うけど、でも俺はあえて結構変えるのよ。それはなぜかって言ったら、あの卓球の経験があるから。やっぱ道具でちょっと違ったり、雨の日とかでも変わるけんね、湿気で。ああ気がとかラケットの重さも、うん、だから乾燥剤入れて保存する人もいるし、あとかそのレベル、その 1g とかが分かるんよ。へえ、うん、本当にあのソウルオリンピックかな、もう何十年も前やけど、
卓球選手とかでこうペンホルダーのここのコルクがボコンって壊れちゃったと、台に当たって壊れちゃったと。でスペアラケットその人は使わんかったよ。なんで？まあスペアラケットとかいきなりラケット変わるとね、同じようにちゃんとメンテナンスは一人やろうけど冷たかったりするやんか、手のぬくもりとかもあるし、握った感覚が違うっていうのが嫌やから、同じように手に今しっとり着てるこっちにした方がええなっていうんで、その人はそのまま行ったんやけど、もちろん重さが違うし重心も変わるから、そこから大逆転負けをしちゃったりとか、いろんなケースが本当にあるんだけど、でもあれをやってた分、ただ今回、何卓球とは違ってこの創作活動とか手帳とか文房具って対人スポーツじゃないよね。目の前の敵をどうやって倒すかっていうゲームではなくて、自分がやりたいことを自分のペースで、自分が決めたゴールでいいっていうスポーツだから、道具にこだわりすぎてできないっていうスランプっていうのが怖い。で何回か俺はスランプを経験してるから。ありましたね。そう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 、あのデジタルデバイスでやってた時が一番スランプっぽかったですね。あれ本当に出ないって言ったけど、でやっぱあの経験があって、まあアナログ戻したってのもあるけど、それも含めあの道具に合わせて自分が変わればいいという感覚になってるの今は、うん、まあ、やっぱ老化になったんだよね、こう要はおじさんになったのよ。その経験上いくら突き詰めたって一番になれるわけないってなったと思ってるわけだから、それより自分が気持ちいい状態を作るってなったら、この道具の時に自分が合わせるってマインドになった方がいいなと。だから道具は結構変える、うん、なんで今回はちょっとマニアックなんですけれども、今回の私の創作バッグです。題して創作意欲が爆上げする創作バッグの中身みたいな、創作バッグをバッグじゃないかバックインバッグだな、用意しました。もう一回持ち上げてもらっていいですか、うん、はいはい、はいはいはい、サムネにしようと思ったんだろう、絶対中だと思うよ、うん、あそう、うん、すごいシンプルですよ今回。これ前提なんですけど、これをカバンに入れたりとかして持ち歩くことになります。ほい、だからこれとかこれとかが存在してる世界線とかですね。多い、まあ、でも基本的にはこれとこれです、うん、これは一応中身紹介しておくと、まあ、メモ帳ではあるんですが、これあれだから、あの書き込みたくなる計画帳とか、あのこう何俺らが今やってんじゃん、その文房具の、まあ、プロデュースに携わってるみたいな、うん、あるでしょ、あれの部分のメモで、こっちがもう雑記メモみたいな感じでちょっとあるわけですよ、うん、でここ今なんもないけど、こっからポントのアイデアとかがここに埋まっていく、うん、なんで今回だから B6B5 でやろうと思います。うーん、これは珍しいね。 B サイズ基本的に A5A4 でやってました、はい、スランプになったら変えるでしょうけど、なんかやってみようかなと。チャレンジ、うん、というのが今多いからさ仕事が、うん、YouTube もやんないといけないわけじゃん、もう、もう俺はもう YouTube は、うん、コロナ禍で仕事がなかないから仕方なくやったなんてもう口が裂けても言えんやんか。 YouTube になって生きてけんからさ今、うん、そう収入の中でもかなり大きいものになっちゃったんで、それができないので、そうだから YouTube とかのね、 YouTube とかこの手帳のことに関しての仕事っていうのも同時進行しないといけないから、そうなるとやっぱ持ち歩きのこと考えたら英語はでかいのよ、うん、カバンが終わるから英語のドラマとかさプロッターとか入れたら、プロッターなんてもう全然入らないし、うん、その期間中はだからやっぱこのクニさん多分15ミリだと思うんですけど、まあ、これぐらいでいけるんじゃないかと、うん、でじゃあ開けていきます。チロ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 チンと、これリヒトラボさんの A4 サイズのバックインバックかなだと思います。これ今でも売ってるよ、私も多分持ってる。これのあれじゃなくてちっちゃくなくて、あ A5 とか B6 とかじゃない、ちっちゃいやつあるのよ、これが入るぐらい、うん、iPad が入るぐらい、ね、そうそうそう、あれね、うん、ん、あいやサイズ表と俺もあれやったんやけど、 iPad Pro は若干でかいんやね、あけどスッと入るんよ、うんうん、だからあのネット上ではね iPad 入れて、まあ俺ら前多分想像紹介したよねあのサイズね、かな iPad 入るよバーンってバーン入るよバーンって思ったけど、あのまあまあ一応ね表上はサイズ足りないことになってますよということなんですけど、入るんよあれ、うん、入る入るよりは大きいやつ、うん、なぜかというとこいつがいるからです、はあ、今回 iPad じゃなくてパソコン使おうと思います。 MacBook のなんだシール、えこれはね2013違う違う2016かですよの、あ2016 17とか、うん、エアですか、エアですよ MacBook Air の、だからなんせ
それこれめちゃくちゃまだ USB 刺さります。あ、じゃあ USB も刺さるし、え、待って待って、おー SD も刺さります。めっちゃある。うん、イヤホンも刺さります。いいなー。まあそうなよね。逆にこれシャキシャキ動くんであればちょっといいなまであるの。そうなんですよ。だって私が今持ってる何 MacBook Air のやつって2つしかないですもん、刺せるところ。そう、うん、で USB-C やろ。そうで、バッテリーやろ。いや、バッテリー羨ましいけどな。バッテリーにもな、バッテリーのプラグにもなって、で USB-C のデータ転送もできるわけでしょ、うん、USB-C がないから、ね、ただ充電しながらやったら1個もう埋まるんですよ。だからもう1個しか空きがないから、うん、あ、だからハブつけろってことなんでしょ。だからハブつけたとて、いやいや、多分その向こうからしたらそんなのハブに任せたらいいっていう発想なんよ。だから出口は1個でいいっていう。 Mac の Mac はもうなるべくこの穴をなくしたいわけやけん。いや私、いや、もうごめんなさいね。いやでも、うん、動画のデータを SSD に入れたいのに、うん、SSD のその C の部分とあと SD、うん、この今記録しているやつですね、うん、SD から SSD に記録するためにはその2つを埋めなきゃいけないから、うん、バッテリーがない状態だと使えないっていう、もう地獄。うん、いやいや、まあまあ、だからそこはもう Mac の申し訳ないところね。いや、だから意外とね、そう、 Mac って古いパソコンって結構使えるよね。だからせめてもう一個増やしてほしい、うん、個人的には、うん、まあ、まあでもな、そこね、どうなっていくんやろうね。そこは向こうのお手並み拝見よね。もしくはあの片方に2個じゃなくて、片方2個で、うん、もう片方に1個とか、うん、せめてそしたらそれやったら多分なんで変えたんになると思うよ。何が？いや、その多分ここを減らしたいっていう意向やから、あの人ら。え、でもそれはタイプが違うんですよね、 C じゃなくて。そうなのよ、これなのよ。だからそれ用のプラグがまたあるんよ。ああ、そうなんだ。そう、マグなんとかとかでしょ。へえ。そう、それは知らなかった。でも意外と今となったら便利なんよ、うん、DVD とか見たりとかさ。え、待って、え、見れるのそれ。あ、いや、これないけど DVD ってあのこの USB 接続のあの Mac の純正のあるやんか、はい、あれ使ったら DVD 見れるよ。え、待って、 Mac 純正って USB でしたっけ。 Mac 純正の、うん、DVD プレイヤーUSB を接続よ。え、じゃあ今使えないってこと、最新のやつを。 USB to USB-C のハブがいるね。バカじゃないの。いやいや、だからもうそんな DVD とか見るなって言ってるよ Mac は。だから台本書くときは意外とこれでいいのよ、うん、だスペックいらんしね。これは要はインテル前のやつやから、うん、あの M1 じゃないよ。だからやっぱ速度で言ったらもう本当この Mac クミニの M1 とか、もうなんだこいつ遅い。iPad、俺の iPad Pro M1 だから、はあはあ、うん、遅い。それ文字起こすだけですもんね。動画編集しないし、うん、文字起こしてちょっとネット見たりするだけ、うん、全然いい、うん、ですよ。あと意外とバッテリーの持ちもいいしな、パソコンの方が。あ、余計なことしないからですか。あ、いや、うん、というかバッテリーの持ちいいよ、全然違うよ。なんでだろう。いやいや、 iPad Pro ってやっぱiPad Pro？ うん、 iPad Pro とか、うん、やっぱタブレットとかスマホとかはやっぱ電池の持ちがないよね、ほんと。パソコンの方がやっぱバッテリーはよう持つ。うん、なんで、まあ、これがこれで1個なんですよ。あ、それを入れるためにこれが、うん、こっちの方がいいなっていうことですね。うん、うん、で、まあここなんか貼ってもいいよね。なんか貼れるよね、絶対。なんかありますよね。うん、そう。でもこういいでしょ、このペタペタ貼ってんの、お気に入り、うん、やっぱね、 Mac のパソコンかっこいいからやっぱ貼って楽しみたい。私売る前提で使ってるから貼りたくても貼れない。え、あれ売るときシール貼ったりかんの。いや、わかんない。え、あー、うん、あの Mac に送るやつじゃなくて。そうそう、 Mac に送って交換しようと思うとき。いや、貼ってても関係ないよ、あれ動作確認だけやもん。あ、そうなんですか。そうそうそう、だってこんなもんそのまんま使うわけないやんか。あ、中古で売らんのやけん、マックの人は。もう中の基板とかを使ったりするわけやけん、こんなの剥がして掃除してくれるだけやもん。あ、そうなんだ。そうそうそう、これ関係ないよ。へえ。うん、まあでもこう台本書くのは関係ないよね、うん、だからあの結構あのパソコンあまり詳しくない人多いじゃん、今ルームの人って。今でもいいさ、まあ、手帳好きが集まりますからね。手帳好き多いからパソコンどうしたらええねやろうで、最新の買う必要ないと思うよね、うん、あ、もう M2 は正直いらんだろ。動画編集ですら M2 いるのって思うもん。まあ何に使うかって、しこたま重いね、グラフィックとかあそこら辺があったらカクつくかもしれんけど。だし、あと Excel とかあそこら辺使いたいんだったら Windows の方がいいとか。あ、でも Mac で使えるんでしょ。使える使える使える、全く問題ないよ。だから
そういう処理速度はインテルで全く問題ないからね。まあ、あとは詳しいこと聞きたかったらテレビマンさんとかそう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 イニさんとかあそこら辺に聞いたらいいっていう、うん、そう、ちょうどいい妥協地点教えてくれると思うよ。だからあと予算とかね、うん、言ったらでこれなんか今何円で売られたのか知らんけど、でも今となってこっちの方が便利、うん、過去の資料を見るとかそういうこと考えたら、うん、USB とかの方がさっきも言ったように便利やから、うん、バリューでもある、うん、はい。でここですかね、充電器。ああ終わり終わり終わり。でこのパソコン関連は、ああなんか別に他のハブとかはまあ今いらないんだよね。そうアナログで書いてこっちだから。でしかもなんていうの、今スマホでさ撮ってスキャニングしてデータにすることすらできるからね。便利なのかいらないね。昔はそこがめんどくさかったからね、そのための USB とかいるけど、でももうカバンの中にはあのスマホ用の充電器とかのコードは全部入ってるから、うん、それと同時に持ち歩くけんね。うん、その時それが USB 接続であったりするやんか、そのままガシュってさせるのよ。あ死ぬほど便利よこれ。話ちょっと折っちゃうんですけど、はい、あのポメラってキングジムさんが出してる、うん、あれとかはせめてデータあれがデータがあのクラウド化クラウドに入ってファイルで自由に行き来できるようになったら買うかも。うん、うん、ただねあれって書くことに集中する機会じゃないですか。ポメラめっちゃ検討したんよ一時期。そう言ってたから。でしかも台本を台本モードってのを作ってくれてて今、うん、あれもいいなと思って。でしかもその遊ばんやんみたいな、うん、書くことに集中する。で起動も早いパソコンに動画でも、うん、でバッテリーの持ちも青ほど持つんよ。うん、うん、だから多分充電せずに3日ぐらい持つんちゃうかなその気になったら。すごい。だってぶっ通して使うことがないんやけん。台本書くっつったって2、3時間やろ集中できて、うん、あれ10回ぐらいはできるやろからと思ったら考えたんやけど、1点がまずそのデータを、そのちゃんとしたファイルにしないとみんなに配らないといけないから、うん、書いただけで満足できないデータ化するってなったそこのハードルが、まあ、それが向こうの良さでもあるけんね。あのパソコンとかと違うと書くことだけにっていうことやけん、わざと不便にしてる部分やから、うん、そこがまず合わない、うん、もう一つ台本書くときに遊んでしまって書けない人はダメでしょ。一郎みたいなこと言いますけど、僕劇団で台本書くんでチケット代いくらもらってると思ってるんですか。ポメラじゃないと創作意欲が維持できないはないですよ。そっか、うん、まああったら使ってみたいなぐらいの感覚で。あ、いやあれはちょっと憧れたよ。あ、うん、けどその2つ目がでかかった。買わなかったのは 5,6 万やからもう買ってもいいかなと思ったんよ、まとまったお金入った時に、うんうん、でも冷静に考えて、おい待てと、俺いくらもらってると思ってんだよと思って、何十万ともらうわけですよ。そのまあ、手元に残るのはまたそこから減るんだけど、うん、何十万というお金が動くんですよ僕の台本は一回一回、うん、ポメラじゃないと遊んでしまう。何十万もらって遊んでしまって締め切り間に合わせんでしたなんて言うかって思ってそこですね、うんうん、ただいつか買いたいと思う、うん、いやてかそのコンパクトさはめっちゃいいから。そうそう、だってこれの半分半分以下だよ。しかもなんか畳めてたよなんか。そうそう、うん、だからあれでいいんだよ本来は。けどやっぱ画面がでかくないととかもあると思うしね、台本前提の確認とかだったらってなったら iPad 持ち歩くとかだったらもうバカみたいやんか。そうですね、うん、だからそれがシームレスにもうすぐ繋いでくれると、うん、あそのスマホとかにだったら思いついてカタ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 って書いてそれがメモのところにガーって入ってくれてるみたいな、うん、ってところまで行ってくれたら、しかもそれが、ページーズとかねのファイルに直接クラウドで運んでくれる、うん、ところまで行けば買うけど、うん、でもそしたら多分あの値段とあの大きさは実現できないだろうし。そうですね、うん、難しいですね。難しいけど道場のモチベーションはそれですよ。ポメラじゃないと書けないってレベルにならないことを考えるべきだろうっていう、うん、そっちですね、はい、うん、いやキングジムさんの方は本当に申し訳ございません。本当にあのちょっとカッコつけるためになんかすいません。でペンですね、いよいよ文房具が来ますよ。ようやく2本ですね。あ、なんと2本です、はい、これチスビーの万年筆とと003、はい、うん、やっぱテンション上がるから両方とも太め。太めですね。これも 0.8 ミリで、これはあれですね、あのちょっと変わったやつ、何だっけ、
ニブが、あの、なんかカリグラフィーとか書くときに使うやつ、だからこう、こっち細くてこっち太いやつ。あーはーはーはー、これは間違って買っちゃったんですよ。え、なんだ、そうなんだ、シノの書きづらい、こうしたら出ないからね、ちょっとでも固めたら出ない。あけど慣れると、これで書いた文字ってなんていうかな、こうちょっとこう分かる、うんうんうん、独特の文字の雰囲気になって、あーいいですね、うんうん、なんかそっぽくなるっていう、筆っぽくなる、うん、これがなんかやっぱ癖になるよね、うん、でツイスビーのやっぱいいところは、インクがねシューで割る、うんうん、こうカタカタ外してとかがいらない、同じインクやったらもうそのままズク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 できるっていうところがでかい、うん、でインクはちょっと翔さんからいただいた、今は弘前アイブルーを使ってますね、はい、うん、まあモノだからっていうのもあるけど、何あハーゲ、あ、まあ下はね大丈夫なのよ、あのビニ、あ、しっかり最後までいけてなかったですね、よかった、どこも大丈夫、ちょっとだけ机に入ったけど、もう机は消えるんで、まあまあ、まあまあ机がいいとして、ちょっとよかったね、これ傾いた瞬間いったね、なんかちょっと奥までいってなかったわ、うん、そうやね、え、でもちょっと怖いな、これ一個拭いとこう、ちょ、もうちょっとティッシュもらっていいですか、はい何枚、ごめんね、今日この手で料理作るで、あ、こういうのちょっとついたな、まあでも こんなの誤差です、ここ拭いとかんとさ、絶対後から大惨事になるやろ、そう、机とかは汚れるの全く気にならないですよ、手がやばいや、よう受けたわ、ちゃんとしっかりとね、いや冷たかったけんすぐ分かった、まあなんか赤インクじゃなくてよかったなってちょっと思いますね、うん、いやでもこれ消えんのでなかなかね、消えんよ、え、ちょっと見せてくださいって、うん、はい、あ、まだ垂れてるけど、よいしょ、しゃあないしゃあない、だからこうバッてやったからね、で、こう下に落ちたんですけど、下はね、あれでしょ、あの、塩ビというかシートリアン、ああ、だから、まあ拭くだけで緩めちゃってたんだな、ちょっとこれで実験するか、ここでちゃんと締めたら大丈夫そうです、大丈夫ね、だから割れとるとかじゃないね、ああよかった、まあでもこの青好きなんですよ、 こんな見せ方するのなんなんですけど、はい、ちょっと洗ってきますか、いいですか、いや、いいですよ、はい、だから消えんもんこれ多分しばらく、うん、だからこれね好きなん、今はそうやね、普段書きとかそういうのこれ使ってるかな、うん、ティッシュいります、あ、ちょっといるか、なんか今日ちょっとあれですね、何踏んだり蹴ったりじゃないけど、ああ、まあ大変ですよね大丈夫ですか、え、うん、いや止めた方がいいのかな、いやいや大丈夫、ちゃんとチェックしてくれてると思って、早い、一生懸命、はい、よし、まあすげえな、まあ思ったより大惨事並んでよかった、え、ちなみに今日って何作る予定なんですか、何作ろうか、パスタある、ある、適当にパスタだね、そぼろもある、ああ、じゃあなんか、いやなんかあれ鶏ひき肉の冷凍ある、ない、あ、ないんや、キノコある、ああ、まあまあなんかちょっと考えとくわ、あとブロッコリーもある、ああ、ブロね、ブロキノワールから肉欲しい、うん、うん、まあちょっと考えましょう、あ、冷凍の鶏ももならある、ああ、まあまあまあいいわ、解凍せんといかん、うん、パして、そうですね、まあこれの話だったんですけど、すごい長なったけど、うん、あのさっきのこの色、はい、好きですね、うん、でやっぱりドキドキなのは、え、実際何書くのって話やんか、何書くのって話やん、うん、もちろんこっちにはロルバンが入ってますんで、ロルバン、うん、これでいきます、うん、でやっぱ小さいなと、どうやっても英語 A4 に比べてということで、でんでけでけでけでん、お、じゃん、じゃかじゃかじゃかじゃん、おー、 B5 のスパイラルノートです、ビヨーンって言うんかと思った、
かっこいいな。ステッカーだらけ。そう、余裕でさ、これのこれを貼ったせいで2もしねぐらいの値段超えてんだけど余裕で2もしね超えてるんですけどね。むせた。そう、やっぱね、2もしねとかもなんかこうタイトル書く部分とかあるんですよ。うん、なんかこの横でも縦でも、あ、邪魔なんですよ。これないですね。ないのはいいんです、うん、いらないんです、うん、はい。で、もう一つミシン目があること、ここ、はいはい、このミシン目がないとダメね。これちょっとこれは、ファイルに入れとこうっていうことは、こういうふうにできないとダメっていうとこ、うんうん、で、これね、ロールバーン、ロールミニとかロールバーンの時はよくやってる、この角を切ってます、はいはい。で、この最新のページにアクセスするためですね、うん、これやっぱこの速さはいるから、角ね、そう、角は絶対いるんですよ、ここね、うん、ここで最新のページ触って開ける速さ、はい、そしてこうリングノートをこうやって裏返した時、よくあるストレスパターンはこうなるパターン、あーってやつ、これがスパイラルノートはね、これがならないんですよ、なぜか。まず開けますね、うん、開けます。そしたらここ見てください、ずれてるでしょん、ここほら、あー本当だ、だからここから必ず締めることができます。へー、スパイラルだから、螺旋だから、こうちょっとこれ下にずれちゃうのよ。え、ちょっとそれと他のリングノートも、他のリングノートは違う、こうだから全部こうやってなってんじゃん、同じとこに触るよ。あ、そっかそっかそっか。そうそうそう。スパイラルノートはこれでこうね、堅牢さはないし、なね、糸細ね、こう見た目もあれなんだけど、逆に早く開けるっていうところではバリューなんですよ。知らなかった。若干髪が青くなってる。え？若干髪が青くなってる。まあもう多分見えない、まあ。映ってないけど、ミスさんの手で、うん。青くなってますね。だからちょっと手洗ってきたらって。うん、まあまあちょっとこのままね、ノーカットノー編集が売りだから、うちのチャンネル。まあ。はい。なんでこれでいけると、だからこれでスタバ行ったり、まあもちろんここも使うし、うん、まだガストン変わるね、ベストな場所を探せてない。スタバじゃダメなんですか、やっぱガストには負ける。ビール飲みながら、あでそこそこ広くて、でその机が広い。アマンド丸いんだよ、机が基本、あの端のとこもあるんだけど、あれ一人で座ってるとちょっと迷惑かなみたいな悩みもあって、もうちょっと、まあ、あんまりアマンダは分かんないですけど、もうちょっと暇な方がいいんですよ。アマンダももちろん検討の中にはあるんですけど、でそしてガストのビールは安い、あでそれに車で行ったらビール飲めんやん、 あんま言いたくないですけど、あそこにあったんで、ガストこれでしょ、首でこうだから言わない、歩いて行けるところで、でしかも24時間、ほぼ24時間営業だから、もう無理なんです、今までと一緒じゃ無理です。カラオケ、うん、あんま言いたくないけど、あんなところにカラオケ屋さんあるんで、あれもありやね。ただあそこはビール有料なんよ、うん、箱代払ってビール有料やねんって。え、そん飲み方は高いよ、2、3000円するんやから。あ、じゃなくて、え、あそっかそっか、そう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 、そういうカラオケ屋さんなんとかやろ、じゃそこまで歩いていくのって話やんか、うん、そうだから近くで酒が飲めて、あんなところにガストがあったのは本当に最高でしたが、まあ、今そこも戦いだから、本当マジでそこすら僕たちは戦っていかなきゃ、タチじゃないよね、もう台本書くって時には、うん、環境からこだわりたいから俺は。他いいとこね、いや、もしかないよ、もうそれ探せよ、うん、うん、で、え、あそことかはあんま言いたくないけど、あっちの方にある、うん、なんかフクロウがアイコンみたいなカフェ、あそこ酒飲めないはず。あ、そうなんだ、うん、だしやっぱね、俺らみたいな平日の昼間に動ける人からしたら、ガストのハッピーアワー最高なんよ。本当に嫌がらせみたいな値段でビールとか売ってくれるの、200円とかで。何時から何時、何時までだったっけ、6時までやったかな。だからサラリーマンが帰ってくる前よ、はほぼ半額みたいな値段で酒が飲めるの、あ平日。あららで、ミートドリア頼んで2品頼んだら2時間おらしてくれるやろ、でフリードリンクでつなぎながらってできたんですよ。それで昼ご飯食って帰るみたいな、あパスタ食って帰る、最高っすね、できたんですよ。
確かに、ね、もう過去。これがやっぱね、いや創作、これ今回は創作活動してる人にぶっ刺さってほしい。でそれ以外の人は平行な世界なんやっていきたいから、そこら辺も喋るけど、いや俺は違う、やっぱ道具こだわりたいからね、道具と場所、うん、だけどそのいろいろ変えてると。でこれをどうやって保管するかなんですけど、こいつに行きたいと、うんうん、バイブルサイズなんでもちろんこの幅いけるんですよ。バイブルサイズ、あ、これ縦がバイブルサイズだから、あ、はい、いけるんです、うんうん、こうですよ。ぴったりはみ出ます。あ、ね、ちょっと細いかな、ちょっとここが細いかな、上下は。まあまあまあちょっとやってみようか。でこれを家やったら穴開けパンチありますと、うん、ないやんか外では、うん、あれ持ち歩けんやん、でかくて、うん、だからこれすごいんで M6 にもいけるんやん、1,2,3,4,5,6 右6、ああ右6サイズいきます。でこれ何のマークかというと、右5に合わせました、線引きました。これ僕が引いたよ、右5に。え、どこ、どの線、この黒い線、あこれ僕の手書きです、ちょっと幅狭いやろ、あなんかこう、ここの黒い線いらんやん、奥まで行きゃいいやんってなるやんか。右5は根っこまで行くとちょっと5はつくんですよ、うん、だからちょっと手前にするよみたいなメモもしてるんですけど、まあ、右も挟めるんですが、こっちよ問題は。これでバイブルに穴が開きます。これ中心線とかあるんですか？ね、ここだな、バイブルのところ、こっちちっちゃい矢印が書いてあります。あ、でこれとセンターを合わせたら、透明っていうか同化してますね。うん、そうそう、もしかしない。これは映らんカメラに。うん、はい。穴開きました。ほうほう。これ毎回こうやってポロポロ落ちるんですけど、これね、あの本当ね落ちないです、なるべくマステで押さえてます。あ、でこのマステビヨって剥いたら解決。はははだけど、まああんまりやりすぎるとこれ出ます、うん、はい、だからそのギリギリの攻め合いです。僕はそれに負けた、そういうことです。まあそろそろ捨てる時ってことですかね。そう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 。で今捨てました。でこれで、お、初やな、このコントのゾーンに。閉じになります。閉じ。はい、これができるわけですね。はい、うん、で、もちろん連動させることもできるから、ここをこういうふうに出しておいて、ちょっとしたメモとか、あの思いついたことのさ、なんか置き場、タスク置き場じゃないけど、なんていうんかな、取り皿じゃないけどさ、知識の取り皿かな。こっちはこう自由にさ大きく書いてうーんってやっとるときに、こう実際は今考えないといけないシーンのこととか広げてるときに、あちょっとこっちに書いとこうとか、うん、電話来たメモとか、うん、そういうときにこの2冊サイズで結構いけるんよ、うん、ってことができるし、そのままいける、うん、し、これはここに綺麗にまとめたこと、要はここを清書することもできるのよ。その時に研ぎ澄ますよね。なんか こっちはあこんなギャグも入れたらいいかなとか、こんな要素も入れたらいいかなとかあるけど、まあ、でシーンがまとまるなと思ったらこっちに書く、うん、で書いたままいく。でそれを持ち歩きたいなと思ったら、これがねこのままいけると。あ、このね幅が、うん、穴開けたらこっちに閉じれる、はい、これもでかいです。連動がね、やっぱミニ6を持ち歩いてると B5 バイブルにするとそこがシームレスにいけるようになると、うんうん、でちなみになんですけど、こっからやっぱちょっと B5 じゃあかんな、 A4 と A5 に戻したいと、ね、だって背に腹は変えれませんから台本書かないといけないんで、うん、こいつ久々に使うな。はっ、えこれね、こうすると、あ、青くなりよる、英語になります。これ動くんですよ。ごめんなさい、青くなってる方に笑ってしまう。そう、青いね、もう申し訳ないわ。これこれがいけるのがめっちゃでかいの、うん、そう、これめっちゃいいよね。だ相当便利です。あ、なんかこう剥がれたわ、もう踏んだり蹴ったりやった今日。うん、なんか今日そんな日ですね、うん、いいこと一つもねえな。最後の最後にあるかもよ。まあいいんですけど。で、ちょっとまた穴閉じとこう。
これ何円やったかな、もう2年ぐらい前に買ったよね。1000円くらいですか、もうちょっとする、もうちょっとしたかな。で今何円かは知らん、売られてるかもしらんけど、便利よこれ、穴開けて閉じる、はい、はい、こんな感じですね。多分またこれでさあ、これがいるこれがいるみたいな感じでだんだん足していく。新居だから、だからホテルに1ヶ月滞在するようなもんだから、うん、あこれ足りんわこれ足りんわったら足せばいいと思うよ、うん、でちなみにここにもう入ってますこれ、あこれはあの付箋ね、はいはいはい、アイデア出しが付箋の時は付箋の方がいい時があるんです、なんでか知らんけど、へこう書いて出す書いて出す書いて出すってした方が出る時、うん、このでっかいところの加工はなくて、このちっこいところ埋めようを組み合わせることによって大きいものを書くこともできるやんか、うん、そういう時のために付箋がいると。で、うん、このね無印のこの全面付箋のりがめっちゃいいんですよ。あこのタイプもあるんですね。そうなんよ、最近できてん。えそうなの。そう、えちょっと待って、しかもクラフト、クラフトやん。これね全面のりなんでここだけになるよ。えクラフトやん、うん、え顔でこれを貼ってってすれば、やっぱこのブレインダンプ付箋でやるときここしかのりないやつはだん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 剥がれていくんよ、うん、いやいやミセさんそれはねこうこうこう剥がしたらあのくるっとならないんでできる、黙れ、なんでそんな大変なことせなあかんねんってなるやん。この全面のり寄せができるんですよ。そうこのくるくるになるように剥がしたってできる、ほら、うーんめっちゃ便利で、さらにもう一つこれ、このモフトの、ああ例の、うん、これもここにメモがあるんですけど、これはあのスマホをちょっと立てて置いときたい時とか、はははうん、そういう時とかにこれちょっと持ってたらいいなって思ったんで、なるほど、 そうで台本鍵取る時あのちょっともう別の画面にしとくとなるべく触らんようになるかなと、通知が見えんようにするみたいな、そういう時に入れてますね。で、はい、あこれはこう入れようよって感じかな、うん、で今思いついたんでこれもさらに今から足します。ノリいるな、貼るだけバレッジャーナミ残したいからノリやった方がいいやろ。ノリこれピットノリのペンのやつ、これコンパクトでええのよ。うん、オッケー、これが基本ですな。はい、ちょっとこんな感じをサムネにしよっか。ちょ俺の手ない方がいいな、これがサムネだ。創作意欲を上げるためだけの創作ノートバッグ。今何分ぐらい？38分行こうとしてます。驚くほど腹減ったけど、こんな感じだね。はい、OK、これこのままこれクニさんも入んないかな。うーんまあ入れないけどね、だってこれクニさんはだって創作以外のこともするから微妙に。そうここが分ける分業制にできたのも偉いなと思って、ネタ書くときはこれをカバンに入れると、てかもう常に入れることになるんで、うん、そうですね、いつ書きたくなるか分かんないんで、うん、鍛えとかなきゃな。しゃ今年も夏が始まるぜ、夏が来るたびに強くなるんだよということで、はい、38分、はい、うん、じゃあどうしよっかな、ちょっと俺手洗ってからもう一回やろうと思うから、うん、もう回ってるよ。え？おいおい勘弁してよ、めっちゃ素やったやん、いいのこれ。逆に YouTube はそっか、こういうのはあった方がいいか、うん、このまま回しちゃう、おしまい。